皆さんこんにちは、タッシュアンダンサーギャバンです。さあですね、パート5、1時間20分すでに経過してます。なんとか2時間以内にクリアしたいなと思ってますけれども、意外とバイオ3時間かかるかもって、なんかパパッとクリアできなかったっけ。やばいやばいやばい、こんな迷っちゃダメよ。開いてる開いてる開いてる、開いてない、やばい、カラスにやられる。はあ、危ねえ。こういう時はカルロスが持ってるあのアサルトライフルみたいなやつの方がいいな。こっちじゃなかったっけ。結構食らうな。ナイス。多分ライターはもう使わないんじゃない。一応これは組み立てるとして、調合したハーブか、もったいないけど、まあいっか。まあどうせ余るでしょう。ウエスタンカスタム、なんか素早い用の武器も1個持ってく。ロケラン無双でいけるかなと思ったけど、マグナム一応持ってくか。多分構えはそれなりに早いと思うんですよね。キーピックもこの先使うのか全然覚えてない。なんかある。鍵か。よし、これで OK のはず。あ、うん、これは追跡者か。うわうわうわ、ちょっと待って、これは意外と、あー危ねー、ちくそー、打ちまくり。しばらくマグナムでいっか。うん？あ、カルロス、I don't believe it. You're alive. この立ち方怖いな。映画的に考えて。弱気になってる。We made it. You don't get it.They have no intention of letting us make it back alive. Do you really think we can trust their great evacuation plan? Huh, it's just a piece of paper. 若者ゆえのね。But we don't have any other choice than to trust them right now. いいね、このジルトのこの。If we're gonna die, then we should get to choose when it happens. あ、こんなのあったっけ？なんかあんまり記憶にないな。So that's it then, huh? You're giving up?No, I just can't handle it.向こうから来たんだよな。特にアイテムは何にもなさそうだな。止まんなよ。止まんなよ。おーい。なんか、やばい。止まった？やっちゃった？いや、ちょっと待て。はい。あぶねー。なんかバイオ3挙動おかしいんだよな。プレステが悪いっていうわけでもなさそうなんだけど。あ、なんかマインスロワー的な武器なかったっけ？マインスロワー、回。これはニコライの仲間なんだよね、確かね。他は多分何もなかったんじゃなかったっけ。上が先か下
先見るか。いるね。よし、ジルのゾンビ検知能力。うわー、いるんかい。ワンを放出させるね。写真か。なんだっけ。うん。ひとしきときだろうか。採用ですか。なんかある。グレネードの弾はいらん。やばいな、結構広いぞ覚えてないんだけど、あ、個性フルか。マインスロワーは特に使わなかったかな。バイオ4ではなんかめっちゃ使った記憶ありますけど。なんだなんだ、すげえことになってる。おお、なんか組み合わせられなかったっけ。違ったわ。なんか組み合わせた記憶が。なんだなんだなんだ、うんうんうん、こんなんなってたっけ。熱い。特にじゃあこっちはいけないのかな。なんだなんだ、こんなんあったっけ。グラッとけ。まだいる。はい、音もやんだね。敵も見ずに倒す。ジルと BGM が検知してくるからね、ゾンビいたら。今のは別に今後来なさそうだから、別に無視してもよかったのかな。あれどっちから来たんだっけ。こっちか。違うな。緑の部屋行ってないな、多分。鍵？ん？そうですか。じゃあもう上行くしかないかな。上雲いなかったっけ？あいつが来るんだったら、あ、いるね。ちょっと待って、当たんないんだけど。当たんねえんだけど。よし。ロケランの方が良かったかな。さて、ここは怖いぞ。あ、なんかある。これレッドハーブっぽくない。なんかレッドハーブちょっとありすぎなんだけど。警察署でグリーンハーブ拾っときゃよかったかな。くそ、あんまり食らわなかったイメージあったけど、結構やっぱ下手くそだから食らうな。うーん、なんだっけこの辺の謎解きも忘れちゃった。歯車、歯車はめてのパズルがあったような。
ガチャポン。あれ、うまく回るね。なんだなんだ、何も起こらない。うん、なんだっけ、なんだ、あ、なんかあるぞ。ん、なんだっけこれ。これがお手本ってことだよね。わかんないよ。した。違うね。いいでしょう。オーケー。なんだ？黒の巣の首飾り。だこれをさ、ここ組み合わせんじゃないの？黒の巣の鍵。かといって、だから。もう関係ないもんね、これね。え？なんか、黒の巣って時の神なのかな？さっき開かなかった緑色のところを開けんのかな？覚えてねー、何回もこう来たくねー。やつが来る、やつが来ちゃうよ。ほら来たー。一回きりだけどあれを使おう。ライト、これ正しいはずだな。強い。勝手に動いてくれるジルはマジで強い。 OK、 今はちょっともう一回来るか。やっちまえ。コグモが怖い。よし、まあ多分子グモはもう出てこないから、一匹潰せたのは良かったと思う。どうだ、ロケランでいいのか、またマグナム戻さなくていいのか。クロノス、もう一回だけかい。でここであれかな、時計の謎解きですかね。あ、なんか違う。うわっ、やられたのかお前も。くそ、早く子グモにやられた日にはたまらんぜ。でもまだまだあるよな。あ、これあれだ、かばってなくなってるやつね。傭兵、これ時間を合わせるにはどうしたらいいんだこれ。
現在受け皿、あ、なんか過去受け皿、なんか重り、なんか宝石みたいなの入れんだっけ、水晶、多分それぞれに黒曜石、それぞれに対応した、なんじゃろうな、琥珀なんかあんのかな、宝石の花言葉じゃなくて宝石言葉的な、まあでもこれはもう組み合わせでしょう。あ、進んだぞ。なんかね、なんかよくわかんないけど、あれ、固まったぞ。はい、おーい、あれん、怖く違うかな。あ、だいぶ戻った、違ったか。黒曜石で6時間いけ、いかねえ、逆か。なんか水晶あってんじゃないの、間違ってたら遡る的な、違うかな。はい、じゃあこっちに黒曜石、うわ、あ、でもそこまで戻る、琥珀で一気に取り戻す。あれ、ちょっと待てよ、じゃあ水晶も悪くなかったけどな、水晶と黒曜石逆にするか、こっちに水晶を入れて、うん、そっか、過去は酔ってねえ。何なんだよ、え、これで入れ替えればもういいのかな。あー、また固まった、やばい、くそ、このパート、このこれ、この謎解きうぜえぞ。ちょっとやめて、組み合わせとかちょっとあんまり覚えられないんだよな。逆にすんだよね、あ、合ってる、え、戻りすぎじゃね、ちょ待って、合ってる、全然ダメじゃん、もうこれでいいじゃん、合ってんじゃん、合ってんだろ、ちょっと待って、これもう試したっけ、うわ、すげえ、すごいな、これ合ってる、で戻んだよね、多分で戻んだよね、過去だから2時間ぐらいで頼むわ、戻ってよーし、これでも結構かかったここだけど、よし、ナイス、でこれ確か組み合わせ、よし、クロノスキア、
オッケー。もうこれは向こうになんかベルなかったっけ。そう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 、これは動かせないからどうのこうのみたいな。カルロスが動かせるとかじゃなかったっけ。あ、マインスロアですね。オッケー。じゃあちょっとこのパートはここまでにしましょうかね。はい、バイオ3行きましたけれども、おそらくこれでね、あそこの歯車入れることで時計塔がどうのこうのなってみたいな感じで進むんじゃないかなと思います。そろそろ主人公も一瞬交代パートに入るんじゃなかったかなと記憶してますけれども、まあ、引き続き頑張って2時間以内で無理なのかなクリアしていきたいと思います。ダッシュアンダーサーキャバンでした。ありがとうございました。アルルー。